ねえねえ、すみれ。今日はどんな話題について話していくと？葵、今日はね、スーパーガールの興行成績に対する不安材料がますます増え続けているという話題についてよ。現在、公開まであと数週間というところで、最新の興行収入予測により、DC スタジオの新作映画の興行収入予測が再び下方修正されて、新たな予測値は、ワーナーブラザースがほぼ間違いなく避けたいと思っていた領域にまで達してしまったの。ワーナーブラザースが避けたい領域？なんそれ。また、アメコミ映画が大こけしそうってこと？最近のアメコミ映画って、パッとせんのが多い気はしとったけど、スーパーガールって有名なキャラクターやん。そんなにヤバいことになっとると？今日は、スーパーガールの興行収入予測が、どれほど悲惨な数字まで落ち込んでいるのか。そして、公開時期が重なる強すぎるライバル映画の存在や、マーベル史上最低の映画との比較について、徹底的に解説していくよ。マーベル史上最低の映画と比較されとると？ DC の映画やのに、わざわざ、ライバル会社のマーベルの黒歴史と比べられるって、相当な屈辱倍。どれくらいヤバいことになっとるんか、しっかり聞かせてもらうけんね。それじゃあ、順番に見ていくよ。まず、映画の公開前の予測の数字から話していくと、映画業界のデータを長期的に分析しているボックスオフィスプロの最新の長期予測によると、スーパーガールは6月26日の劇場公開時に、国内で4500万ドルから5500万ドルのオープニング興行収入が見込まれているの。4500万ドルから5500万ドル。日本円で言ったら70億円とか80億円くらい？素人からしたらめっちゃ稼いどんやんって思うけど、ハリウッドの超大作としては、しょぼい数字ってことやね。その通りだよ。実は、これ、以前の予測である5000万ドル台半ばから6000万ドル台半ばという数字から、さらに下方修正されたことになるの。ほんの数週間前、エンタメ系メディアのデッドラインは、スーパーガールの公開週末興行収入が5500万ドルを超える見込みだと報じていたの。また、ボックスオフィス、セオリーの予測も同様に、同作の興行収入は5000万ドル台前半から中盤になると見込んでいたんだよ。へえ、最初は5500万ドルは超えるやろうって言われとったのに、公開が近づいてきたら、やっぱり4500万ドルくらいに下がるかも、って予想を下げられとるんやね。ボックスオフィスプロは予想興行収入の範囲を4500万ドルから5500万ドルに下方修正したんやろ？普通、映画って公開が近づくにつれて盛り上がって、数字の予想も上がっていくもんやないの？葵、その指摘はすごく鋭いよ。一般的に映画スタジオは公開が近づくにつれて興行収入の予測が下降するのではなく上昇することを望んでいるの。スーパーガールの場合、その傾向が完全に逆方向に進み続けているんだよ。やっぱりね、公開直前になって、あ、これあかんわってプロの予想屋たちに見限られとるって言葉い。宣伝すればするほどボロが出とるんやないの？で、その数字は他の映画と比べたらどれくらいひどいと？より重要なのは、それらの数字がこのような状況の中でどのような意味を持つのかということなの。例えば、同じ DC 映画で過去に公開されて広く期待外れとみなされた作品たちがあるの。オープニング週末興行収入で言うと、ブラックアダムが6700万ドル、アクアマンが6780万ドル、そしておそらくフラッシュが5500万ドルだったの。ちょっと待って。期待外れてボロクソに言われた映画たちですら6000万ドル台とか最低でも5500万ドルは稼いどったんやろ？それなのにスーパーガールの予測はそれらを完全に下回る結果になったん？そうなの。これらの期待外れとみなされた DC 映画のオープニング週末興行収入を下回る結果になってしまったんだよ。さらに、国内興行収入1億2500万ドルを記録したスーパーマンからわずか1年後に公開された映画としては、これらの数字は無視できないものなの。スーパーマンは1億2500万ドル？スーパーガールの予測の倍以上やん。スーパーマンがあんだけ大ヒットして盛り上がったのに、その勢いを全く引き継げとらんってこと？そういうことだね。でもね、葵。おそらく最も憂慮すべき比較対象は別の DC 映画ではないんだよ。同じ DC のアメコミ映画と比べるのが一番わかりやすいやん。他に比べる相手がおると？それは、ライバルであるマーベルスタジオの作品なの。ここで今回のスーパーガールの予測がなぜここまで絶望視されているのか、アメコミ映画界全体を揺るがす革新的な比較対象について触れていくんだけど、でもその前に、ここでみんなにお願いがあるの。もし、この動画が面白いなって思ったら、ぜひ、チャンネル登録とグッドボタン、高評価を押してね。ここまでの話が面白い
アメコミ映画の裏側、やばいね、と思ったら、ぜひ、チャンネル登録とグッドボタン、高評価をお願いするばい。みんなの応援が、葵とすみれが動画を作るエネルギーになるけんね。ポチッと押してくれると、めっちゃ嬉しいばい。それじゃあ、続きを話していくよ。最も憂慮すべき比較対象、それは、ザ・マーベルズなの。ザ・マーベルズ？なんか聞いたことあるばい。女の子のヒーローが集まって戦うやつやったよね。確か、ネットニュースで大こけしたでめちゃくちゃ叩かれとった記憶があるんやけど。そうだよ。マーベルスタジオが2023年にザ・マーベルズを公開した際、国内でのオープニング週末興行収入は約4700万ドルにとどまって、なんと MCU 史上最低の記録を樹立してしまったの。MCU 史上最低？あの天下のマーベルでビリケツってことやん。この映画は、その後、マーベル史上最大の興行的失敗作の一つとなって、フランチャイズ史上最低の興行収入で劇場公開を終えたんだよ。では、スーパーガールがどこをトラッキングしているか見てみようか。ごっくり。どうなっとると？ボックスオフィスプロの予測では、最低でも4500万ドルとなっているの。つまり、本作は、ザ・マーベルズを下回るオープニング興行収入となる可能性があるんだよ。たとえ予測の上限である5500万ドルに達したとしても、マーベル作品の興行成績不振の象徴となったザ・マーベルズをわずか800万ドル上回る程度にしかならないだろうと言われているの。上振れして奇跡的に一番高い予想まで行ったとしても、ギリギリ黒歴史映画よりマシかなレベルってこと？どんだけ低いところで戦っとるん？その比較が非常に重要なのは、ザ・マーベルズが単に損失を出しただけでなく、マーベルの評判そのものを深く傷つけたからなの。ああ、なるほど。映画一本が赤字になったっていうお金の問題だけやなくて、最近のマーベル、面白くないよねっていうブランドイメージの低下に直結したんや。まさにその通りだよ。この映画は、スタジオの期待と観客の熱狂との間に生じつつある乖離を象徴するものとなったの。低調なオープニング、急激な興行収入の落ち込み、そして期待外れの最終興行収入は、スーパーヒーロー映画への飽きや、かつては成功が確実視されていた映画を観客が拒絶し始めているのではないかという議論を数ヶ月にわたって巻き起こしたんだよ。観客が拒絶し始めとる。確かに、昔はヒーローものってだけでみんな映画館にダッシュしとったけど、最近はまたヒーローものかって冷めとる空気はあるばい。ワーナーブラザースと DC スタジオは自社の最新フランチャイズ作品が他の作品と同列に語られることを決して望んでいないの。そりゃそうばい。DC の新作、マーベルの大失敗作と同じレベルですよ、なんて言われたら面目丸つぶれやん。でも、なんでこんなに期待されとらんの？ネットのユーザーたちはどう思っとると？ここで、この映画に対するネットユーザーたちのリアルな反応を紹介すると、またスーパーヒーロー映画か。正直、もうお腹いっぱいだよ。スーパーマンは大作感があったけど、スーパーガールは二番煎じに見える。ザ・マーベルズと同じ道をたどりそう。映画館に行く理由がない。DC もマーベルも観客が本当に見たいものを作れていないんじゃないか？といったように、非常に冷ややかで厳しい声がたくさん上がっているの。やっぱり、みんなヒーロー映画疲れを起こしとるんやね。それに、映画館に行く理由がないって言われとるのは致命的ばい。実は、冒頭の予測だけでも憂慮すべきものなんだけど、別の問題が待ち受けているかもしれないの。まだあると。もう十分ボロボロやのに、これ以上何が起こると？公開スケジュールの不運だよ。なんと、ピクサーのトイストーリー5が、スーパーガールの1週間前に公開されて、大ヒットが予想されているの。トイストーリー 5？ ウッディとバズの？それって、世界中のみんなが見に行く超化け物映画やん。そうなの。現在の予測では、ディズニーの続編である本作は、1億6000万ドルを超える興行収入を記録する可能性があるんだよ。つまり、2週目の週末は、スーパーガールの公開初日と完全に重なるということなんだよ。あ、そっか。映画の稼ぎ時の週末が、トイストーリーの2週目と、スーパーガールの1週目で、がっつりぶつかるんや。スーパーガールにとって、計算してみると、厳しい結果となるの。トイストーリー5が初週末に1億6000万ドルの興行収入を上げ、2週目に典型的な 50% の減少率を記録したとしても、ピクサーの続編は依然として約8000万ドルの興行収入を上げるだろうと予想されているの。半分に減っても8000万ドル。スーパーガールの予想最高値の5500万ドルでも全然加点倍。たとえ 60% という、さらに大きな減少率になったとしても、約6400万ドルの収益が見込まれるの。
そうなれば、ワーナーブラザースは、スーパーガールが期待を下回る興行成績だったというだけでなく、公開初週末に興行収入1位を獲得できなかったという見出しに直面することになるだろうと言われているんだよ。新作の超大作アメコミ映画が2週目のアニメ映画にボロ負けして初登場1位すら取れんってこと？映画会社からしたら首が飛ぶレベルの大惨事倍。さらに過酷なことに翌週末にはミニオンズとモンスターズが公開される予定で、こちらも今夏の大ヒットファミリー映画となることが期待されているの。ミニオンズまで来ると、もう無理やん。トイストーリーにボコボコにされて、次の週にはミニオンズにとどめ刺される未来しか見えんばい。もちろん、これは必ずしもスーパーガールが公開初週末の興行収入で失敗することを意味するものではないよ。高い評価と観客の好反応があれば、映画は予想を上回る興行成績を収める可能性は十分にあるの。過去にも公開前の予想をはるかに上回る興行成績を収めた作品は数多くあるんだよ。まあね、映画は開けてみんとわからん部分もあるけんね。口コミで意外と面白いって広がったら奇跡の逆転ホームランがあるかもしれんよ。しかし、一般的に映画スタジオは公開が近づくにつれて興行収入の予測が下降するのではなく上昇することを望んでいるの。スーパーガールの場合、その傾向は逆方向に進み続けているんだよ。そりゃそうよ。公開前やけど、なんかやばそうってプロの分析で数字が下がり続けとるんやから、奇跡を信じる方が難しい場合。本作は現在、ザ・マーベルズに迫る興行成績を記録しており、ザ・フラッシュを下回る可能性もあるの。さらに、公開2週目を迎えているピクサーの続編に、初週末の興行成績で負けるという屈辱を味わう可能性もあるんだよ。黒歴史の先輩たちを下回り、アニメ映画に初週1位を奪われる。もう考えうる最悪のフルコースやん。公開まであと2週間を切った時点で DC スタジオが2026年の最大のヒット作をこのような状況に陥らせたくはなかったはずだよ。ほんとそればい。大金かけて宣伝して、いざ公開って時に大爆死確定みたいなレッテル貼られとるんやもんね。DC スタジオのお偉いさんたちは今頃胃薬を大量に飲みながら公開日を迎えようとしとるんやろな。逆にどんな結果になるか怖いもの見たさでめっちゃ気になってきたばい。ということで今日は映画スーパーガールの絶望的な興行収入予測と DC スタジオが抱える公開直前の危機という話題について見てきたけど、みんなはどのように思ったかな？今回の動画の感想は下のコメント欄で教えてね。もしこの動画が役に立ったと思ったら高評価とベルマーク、チャンネル登録まだの方はチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。すみれの最新動画は左、おすすめ動画は右です。どちらも見てくれると嬉しいな。